6番代理投票撃ったれそうこれ、うん、さっきよーい残ったガール回転でやれるのかその回転で蹴り飛ばせ蹴り飛ばせライブイン発売中今から我々に殺し合いをしてもらいますあ、なんだマジかよ文法やばすかもマジか我々にのやつ我々いろいろやってきましたけど、はい、本気の殴り合いだけやってこなかったなって思って当たり前だろ確かに、うん、やりたくないからだってだから今回はこちらです六魔代理投票代理だ、はい、こちらご覧ください土俵でございますすげえななんでこんな立派なの作っちゃったんだ土俵まであるんだすごいな我々が殴り合えないんだったら代わりのもので戦えばいいじゃないかという理屈でございますよかったそこに落ち着いて健全だ危ねえ それぞれの分身となるべきものを用意しました、はい、こちらですわあ、バリエーションあるね。ラインナップがすごい。こういうの楽しいんじゃない？ちょっと社長。いや自分だから。自分ね。本気でやって。あはい。まあ、じゃあ階段テントウムシとかも。なんで？選ばせてくれよ。お腹で言うと。そうなな。なんでだよ。決闘のルールは普通の相撲と同じです、はい、相手を行動不能にしたり外の枠に出したら勝利なるほど、ね、オッケーオッケー後継でも立てば大丈夫立てば大丈夫立てば大丈夫いい相撲だなカウントするんでカウントすごくいい相撲だキャラ選び大事ですよそうどれが強いか分かんないからヘビ触りたいな純粋にでもヘビおもろいねちょっとヘビ似合うわ僕にいやいいよじゃあ使いなヘビは僕にいただきそうなんだわあこれ卵ついてんの軽っやばいもう戻せないねいさてはいけるもう戻れないんでそれこれかこれなんですかいや言っていいっすよ社長全然社長いいよ選んでいいよどうしようこれ待たれてそう大鏡ってこんなんじゃなかったっけ確かにいやもう ロボがみんな同じに見えてるだけ待ってください社長、はい、このリモコンの数をボタンの数をおこんなん社長しか操作できんやろそうこれはすごいよやるかちょっといいねえ階段何行くあいいんすか、うん、そのバランスで俺チョイスするわキャラいやむずいなでも小回りが効くネズミってのもなかなかありワンチャンディスティニーやりそうだよねディスティニーあるわ撃っちゃれそうこれ撃っちゃれそう逆にねだって僕の夏休みもなんか小さい子が強かった撃っちゃり強い金鬼が強いんだってであれば今作最強とされてるこの恐竜行かしてもらうわあでかいやつでかいやつ一番でかいやつちょうどいいねじゃあ小回りのネズミネズミやべえマジですかネズミやばいな小回りで戦いますそれ手数が多いからそれぞれのよりしろを決めたかやった、はいじゃあちょっと一かグッパーグッパーしますグッパーするかいいよグッパーでもそれから戦いたい相手とかいたら全然申告してもいいけどジャイアントキリング狙うああなるほど確かにちょっと見たいこのマッチはこれ勝ったら確かに熱い最大バーサススペシャルマッチいいね最小バーサス最大おのおのの強さがね如実に出るいいかもしれないこれでねあじゃあ先いいですかこのスペシャルマッチそれぞれのよりしろの名前を言いながら置いてくださいじゃあ自分からはい、はい、覇王色貝覇王色貝覇王色だけでもすごいのにふわ覇王色貝ふわだふわだったふわだった行くぜお大福の恨み大福の恨み大福の恨みおいちゃんと黒の線に立てルールにシビアガチだからこっちはちゃんとやってるただ待ってボタンがわからねえわけわかんねえどれがなんだこれこれ初見でいきますもんこれ初見だねじゃあ行くぜこのマッチはすごいはっけよーい残った勝手に自我が持って動くんだこれ俺だよ俺だ来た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 歩いてるよちゃんとこいつ歩いてる回転の方が来た俺だよ足速い足速い足速いやばい抑えぞ抑えぞ振ってるそんなんじゃその場の回転するのなんだ動けないそんなんじゃ抑えぞそんなんじゃ抑えって言ってんだあ、やばいやばい行っていけ使ったまずいぞ回転でやれるのかその回転で蹴り飛ばせ蹴り飛ばせ蹴り飛ばせやばい待ててらんねえうっちゃり小回りが効かねえでも小回りがやべえでもさっき足の下に潜り込めてたぞそのネズミやべえルートがやばいそれさえできれば回転
もう中央に帰んなきゃ。そう。これは敗北だ。まだいける、まだやれますよ自分。ゲームセット、自分までやります。勝者サイダハル。バカだ、負けんな、お前の負けだ。さあ、では僕と社長の戦いになります、はい、いやこれもちさんのやつちょっと未知数だね。僕のよりしろ、地を這わせる蛇。あ相手をね、相手を、はいはいはい、さあそして這わせる蛇、ガーレン。ガーレンちゃんとメカの名前がガーレン、渋いなすげえ。Hi boys and girls。 やべえやべえ、しゃべる。知能指数がだいぶ高いぞ。やばい、英会話ができるぞ。上のクラスにいる、だいぶ。なんだって。いや、こちら戦闘に参加できない可能性が。待て、勝手に動くな。やめろ、何をして。やめろ。自我を持ってる。やばい、持つな、自我を。弱すぎる。何をしているんだ。発見、おい、残った、残った、行くぞ、行け行け。なんか喋った喋った喋った、歩いてる。ボールデンガー、なんか言ってる。ゆっくり来てる、ゆっくり来てる。遅え、道あったな、あれ道あったな、よえーよえー。ただ道で通りすがっただけだ、この人たち。通りすがっただけ。戦って勝者赤上隼人、よかったこれは、よえー。ということで今ありもので戦いましたけど、はい、これが代理闘争です。大体分かったね。なるほど、ここからちょっとカスタムしてね、はい、やっぱ今のは素体に自分の魂を下ろしただけだけど、もっと自分に寄せてカスタムして、それで戦おう。はいはい、はい、なるほど、作ろう、まあ、今のなんて序の口だからね。序の口、結構いろいろできそうだな。性能差出すぎだしね、やっと分かった、うん、かっけーこれ、これで絵までつけば、あ、いいね、いいね、いいね、絵はいい、完璧だよ、お前。それでは各々のカスタムが終了したということで、はい、どんなものに出来上がったか見ていきましょうか、まあ、だいぶレベル上がったんじゃないですか、ね、じゃあまず海田くんから見よう、はい、じゃあ僕のカスタムはこちらです。あら、すごいしたね、カスタマイズしたね。やはり先ほどの戦い足りなかったのは攻撃力、まあ、確かに突破力、何もなってなかったから、ね、そこを含め一旦大きな力というものを、ね、ちゃんと動くかな、ただ、ね、あ、まあそうですね、いや動く、だって発泡スチロールと割り箸はもう動くよ。軽い、まあ、軽いか、でエンジン、まあそうですね、この攻撃力と操作性を兼ね備えたカスタムで剣持ちじゃん、エントリーさせていただきます。剣持ち、かなり剣持ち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 大剣持ちですよ、これ。なるほど、素晴らしい。では次、社長のカスタム、はい、こちらです。おお、ちょっと何をカスタムしたんだよ、ね、あまりにも理想がそのままあったから。まああとそう、やっぱリーチが足りないっていうのは非常にいい着眼点で、ちょっと遠距離攻撃できたらいいなと思って、ラジコンで遠距離、はい、おお、なんか出てる、なんか出てる、なんか出てる、これすげえ、なんか入ってる、ブレスだ、これ毒ガス、何これ、毒ガスじゃん、じゃこれで攻撃しようかなって、やばっ、これが武力です。なんか吐いてた、はい、じゃあ海田くん、こいつの名前は、じゃあもちさんからいただいた大剣持ち天童矢を僕を殺すために生まれてる。行くぜ。じゃあ社長は、え、あー、イデア、イデアだ、これ、みんなやるかこれ、ハッキー、おい、残った、いけー、早い早い早い、やめろ、すげー、全然遠隔のやつ使ってない、いけー、出た、出た、いけー、煙出た、煙入ってる、意味ねー、よし、いけー、やめろ、やめろ、やめろ、いいじゃん、完璧、完璧だ、これ完璧だ、押し出した、勝利の、うぜー、勝利の煙、強すぎるって、すごいな、勝者鏡、やったくそー、悔しいぜ、もちさんの負けか、僕じゃない。じゃあ第2回戦やるか、はい、ふわっちの紹介お願いします、はい、いや皆さんね、まだまだですよ、え、あなたたちはまだ地上で戦ってるんですか、何、時代は空、こちらです、
なぜかこれ空中戦だ。カスタムって何か知ってる？おのおの勝手に持ってきて何これ。これはね、すべてを投げ払うね。すごいですよ。え、動ける？まあもちろん。ちょっと様子見ましょうか。はい、羽ばたけ前向きフェニックス。え、あーすげー。なんか怖い怖い怖い。いや怖い怖い。もういいもういい。マンションの廊下であのでかい蚊がもがいてたみたいな。違う違う。飛ぶんで羽ばたくんで。本当ですか。対するモズさんは？僕はね、1回戦の中で、はい、才能があるのに発揮できてなかったやつを見つけまして、そいつを僕なりにカスタムしてみました。名付けてデルタカスタムです。デルタカスタム。僕の作品こちらです。D だ、カスタムって言って問題にもないだろ。これあれ字が乗っ取られてる。ネズミに、D をカスタムしてみました。違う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 。これは決して D のネズミカスタムではありません。そう違う違う違う。ネズミに D をカスタムしたんだ。ネズミに D をカスタムした。あれ神経つながってますよ、ね、私。ハッキーおい残った。いけるか。前向きフェニックス、いけ、決まれよ。ドロー、やったー。負けんのかよ。やったぞ。びっくりしてる。ではいよいよ決勝戦です。はいはい、はい、戦っていただく。あ、なんか喋ってる。なんか姿変わってる。いや、あなたもその発想でしたか。ええー、まあやっぱり前のシーズンの主人公機と一緒に戦うっていう。確かに、ね、背負うことによって新たな強さを得る。もう空飛ばねえじゃねえか。ほぼ下のやつじゃねえか。こいつが飛ばします。いけるかそれ。いや、まあでも正しいカスタムだこれ、はい、最強決めようか。やりますか。ではロフマオ代理闘争決勝戦、ハッケーおい残った。羽ばたけフェイス。羽ばたいてる。意味ねえ、意味ねえ。ガラドー喋れ。あ、なんか喋って喋らせてる。そこだ、攻めろ。うるせえこの戦い。やれ、スピードチャレンジ。すえあいつ羽ばたいただけで動かなかったの。バタバタしてるだけだ。動かなかったバタバタして動かなかった。そいつが最強だった。このロスが最強だ。あ、うわぁ。勝者鏡でございました。あ、おめでとう。ありがとう。3人のおめでとう。ありがとう。